とこの抽選システムちょっとね新時代に入った方がいいと思う。オンライン抽選でも並びの時間ってあるじゃん。それもねちょっと考え直した方がいいかもしれないね。あのパチンカーパチスロッターのメイン年齢層ってまあ 4,50 代だと思うんで、だんだんきつくなってくるんですよ、暑い寒いが。なんでそういう思いをせずに入場できるシステムをね考えた方がいいね。考えようか俺。円滑、長いことお待たせせず円滑に順番通りに入場できるシステム、これやった店が勝ち残りますよ今後。あ、若いねまだいけるんだね。山子さんは本当分かりやすいよな。この間もねちょっと遠くに行く仕事があって、山子さんとで結構遅刻したりするんで、おかなびっくり電車乗ったらいました。さあどうしよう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 、ボーナス10回当てるやつ見たい。ありがとうございます。どこだ、あーあっちか。全然トンチンカンなとこ探してますねこれね。おはようございます。あれなんかもう早くも右往左往してる人が。どこ花どっちだろう、こっちかな。もう私はリセット狙いとかしません。あのもう分からないんで、リセットちゃんとしてるかしてないか、もういいです。べったりこれで新ニーサぐらいの利回りにゲッツです。あーこっちにもあんだ、こっちにもあったこんな目の前にあった。でこっからだとタケちゃんとの会話がちょっときついかもしれない。ちょっと音声テストしてみて、通じないようであればオラッチ移動します。おすげー出てんな。朝だけ回してる人はいるっぽいけども当たってない。あ、16ゲームで当たってる痕跡があるな。聞こえてます、聞こえてます。 OKOK、はい、始まってんだね。始まってる。なんか出た出た出た。321みたいのない。ないですね。さすがですね。すごいこの話し合い撮影。そうですね。すごいっすね。ひどいですね。どうもおはようございます。おはようございます。おじさんです。どっちがメインとも言われてないっていうね。そうなんですよ、うん。こっちですか。そうなんです。こっち。もうずっとキョロキョロしてりゃいいんじゃないですか。あ、こっちね。はい。ええ。こっち。で今日はあれですよ。おじスロだよ、はい、全員集合。はい。というタイトルが決まったと。決まったのに他誰もいないじゃないですか。誰も集合してないじゃないですか。集合全然2人しか集合してないですね、しかも前回と同じ。そうですね、もうレギュラーじゃないですか。もうおじスローだよ全員集合やめて、山本1日2戦か中竹コーラのどっちかでいいと思います。山本1日コーラでいいです。山本1日コーラもありだねそんなわけでね、今日は第2回目なんですけど、なんかテーマとかあるのって聞いたんですよ、うん、ディレクターに。例えば勝利を目指すのとか。勝利を目指すのはね、まあ普段から、まあ普段からやってることなんだけど、負けようと思って打つ馬鹿いるかよ。そんな叫ばなくて。あ、そう、そうそう、そういう番組じゃないですからね。はいはい。なんか一つ大きなあのテーマというか。二人の会話をメインにしたいみたいなこと言うわけですよ。ほうほうほう。つまり、うん、今日これつけてるでしょ俺。これを使って通信をして、ちょっと離れたところでも会話をしながら打つと。
そんだけで、今日はもう向こうの島とこっちの島みたいな、そういうロケーション無理なんで、割と近場で撃ってくれと。まあ電波届かないですからね。届かない、うん、今自分の爪で引っかいて痛いんですけど、あガッと当たって、もうちょっと手を使う仕事向いてないですね長年撃ってますけど、ね、こうやってますけど、ちょっと向いてないかもしれない。向いてないですか、今更っすか。もうちょっと50にして、はい、あ、51になったの。なりました。誕生日。ああ、ありがとうございます、ね。もう後戻りできないね。さすがに。得ですよ。さすがにもう転職とか無理じゃないですか。無理です、無理です。さすがに、はい。もうちょっと全うするしかないね。だからガイド入った時点で、はい、他の仕事はもう全部可能性捨てましたから。え、マジで、はい、早々にもう自分はこの程度っていうパチスロー打つことしかできないと思ったんで。諦めましたよ。じゃあ今日はちょっと得意なところをね、うん、中竹の得意なところをちょっと見せてもらおうかな。得意かって聞かれるとじゃあ打ちます。竹本ピアノ、はい、リニメモも始めました。じゃあファミレスさん行きます。RT のパンク条件っていうのが、一枚役ですね。ベルコボシの一枚役がメインになるけども、パンク一枚役っていうね、一つのなんか組み合わせの役、これが入賞した場合もパンクするわけですね。でそれは基本的に通常時狙えないというか、チェリーと同時にフォローができないので順押しだと取れないですね。だから RT 中あのバーを狙えって書いてあるわけです。バーとか、まあ、F とかチェリーを狙わないでいるとパンク1枚役が揃ってしまう可能性があると。だから RT 中はチェリーを狙うっていうのが、まあ、基本的な打ち方なんですけど、まあ、RT 中はねパンクさせないためにそういう打ち方が必要なのは分かるんですが、通常時は別にパンク役揃ってもいいわけですよ。1枚取れるわけですよ。なんだけどチェリーと同時にフォローができないので、でまあ諦めてたんですけど、でフラグがそのパンク1枚役の単独とチェリーの単独と、パンク1枚役とチェリーの重複フラグがあるらしいんだけど、多分ね出現比率はチェリーが1に対して1枚役が2ぐらいで、どっち狙っても損も得もないんじゃないかなと思ったんですが、演出によってチェリー濃厚とか1枚役濃厚とかっていうのがあるのが分かってきて、それで狙い分ければちょっと割を上げられんじゃねえかなと思ったのが最初ですね。でパンク一枚役ってこのなんだ、こっちと逆でしょ、ベルのボールが飛んでくる向きがさ、であとチェリーのツバの向きが向かって右向いてる、他のチェリーは左向いてるんですけど、このベル F チェリー、これがね一枚役だ。よく同じことを言ってやってる動画のコメント見ると、チェリーと一枚役同時にフォローできませんかとか、左のここを狙えば同時にフォローできませんかみたいなコメントを見るんだけど、多分ねその一枚役ベルコボシの一枚役です。同時に
狙えないです、配列的に無理なんです。だから演出で狙い分ける必要があるわけですね。さあそれではマクロスフロンティア4で頑張るのです。とにかく朝一が若干美味しいですね。若干ですけど、天井が最大800ゲームまで下がってきます。で天国の可能性があって、天国だと最大100ゲーム以内にギチボが出てくる。お待ちどおさま、ニャンニャンです。わー、宇多船長行かずだ、行かず。どうなんかね、ここで切れたらもう天国がないということで、ここの辺でやめちゃっていいのか、それか100ゲームギリギリで出てくることがあるのか、それがねちょっとまだね経験が浅いのでわからないんですよ。ただね、またこれがまた罠なんですけど、バルキリータイム A っていうモードにいる場合は自力で当てずに天井まで行くと AT まで確定するんですよ。つまり朝一600ゲームを超えてまだ当たってませんという状況で800ゲームを迎えて天井行った場合は AT が直で出てくるわけですね。これはちょっとね魅力的なわけですよ。でも本当にリセットされてるかどうかが分かんないけどね。長竹1日2膳さんですか。いかにも。おお、通じた。通じちゃいましたよ。まさか離れながらやると思ってなかったんで。まあそうでしょ。はい、いやね、たけちゃんがハーデスを打たずにファミスタを打ってるという情報を聞きまして。いや、あれなんですよ。オープニング終わって、はい、ハーデスの島行ったら、おう、もうね。プロが回してました。あ、回されてたの。はい、あ、だからファミスタに行ったのか。そうなんですよ、諦めがつきました。なるほどね。はい、まあ、結果的にはハーデス当たってはなかったです。あ、じゃあ勝ちです。ハーデスだけ見れば勝ちだね。はい、もう勝ってます。今だってタケちゃん完走2回やらかしてんだっけ。よくそんなスペックで完走まで行くよね。そうだ、最近なんかその一枚役狙いとか攻撃フェーズのパンクさせるあれとか、はいはいはい、あれこれ検証するために打ってたのが、お、今や、お、そう、連チャンとハマりの謎をなんか究明したいなっていう方向にそっち、はい、ちょっと方向性が変わってきました。なるほど、それぐらい出てるってことだね。だからもう本当は立ち回りたいんですよね。ダメなファミスタも分かるようになってきたね。なんだって、こいつダメだなっていう。今もうそうなんですけど、ただどの店も設置台数少ないじゃないですか。1台とかそうだね、1台2台だもんね。だから本当はもっと台数ある店でカニ歩きたいんですよ。なるほど、やる気のあるファミスタとないファミスタを見極めていきたい。今タケちゃん、はい、歌前兆中、歌前兆中分かんない歌前兆、歌前兆だよ。ランカちゃんの歌前兆中、まあ、吉宗でいうと特訓だね。あ、特訓じゃないわ、高確率、はい、番長でいう特訓。ああ、いや、ファミスタにもあるんですよ、そういうの。 What? あ、CZ? チャンスゾーン。いや、そういうんじゃないです。そういうんじゃないの。そういうんじゃないです。どういうこと。ベルがいっぱい揃うとおい、ボーナス近いんです。あー、もう目びらってるってこと。目びらってますね。目びらってるってこと、はい、ただそれがウェイトと連動してるわけじゃなくて、おうおうおう、すごい分かんないですよ、ね、あー、じゃあ別にブンブン回そうがゆっくり回そうが、変わんないです、ね、その状態は変わらないと、はい、
それは花火のバキバキ連チャンする状態もそんな感じだな。はいはいはい、もうデータ取ってメモ帳を取って、ゆっくり喋ったりしててもその状態続くし。いや本当そうです、うん、俺の腕がある位置にいると電波が遮断されるっぽい。あ、何？こっちは大丈夫だけどね。あ、タケちゃんの方は結構切れがち？そうっすね。あららら、私の腕の位置によるもんだって。腕の位置による。気づいちゃいました。あららら、らタケちゃんなんか腕に何か仕込んでんじゃないの？あら、あららら、ちょっとちょっと、荒稼ぎしてた頃なんか手に仕込ませたんじゃないの？いや、それか。俺ちょっと最近記憶なくなってることがあるんで。キャトルミューティレーションでなんか、やられてますね。ちょっとやられてんじゃないの？俺牛と変わんねえっすよ。内臓抜かれて畑に放置されてんじゃないの？がっぽり丸くえぐられて、えぐられてさ。ゲーム数が400ゲーム台来たので、ここで当たらないと次の600で当たる可能性が非常に高いです。でもそこで当たった方がいいじゃないですか。当たるならここで400で当たってほしい。で、600で当たってしまうと AT がついてこない、ただの疑似ボーナスがペロッと出てきて終わりなので、はい、ちょっと先生これ危ないですよ、喋りながらやってると。え、何？あー、中押しのチャンスを逃すってこと？ほぼ一枚役の演出の時に重押ししてました。あー、これは痛いですね。いや、俺がなんかさ話しかけたばかりに本当に申し訳ない。ダメなファミスタは演出がパッパーッと出なくなる。あー、もうあれじゃん、新花火の遅れない台と一緒じゃん。あ、そうですそうです、うん、今の台って演出もメイン基盤でやってるんですよね。やってるやってる。なんか関連してるじゃねえかな。関連してる可能性高いね、うん、いや、ちょっと高竹さん、はい、当たったんすか？歌船長デュエットです。ほう、これは熱いですよ。チャケン&アスカみたいな感じ。チャケン&アスカです。どちらもまだてない状態です。それは多分言っちゃいけないやつ。いけないやつですか。さあ、デュエット船長から期待度3。まあ、どうなんすかこれ。ジャクチリ、中竹さん、デュエット船長ダメでした。もう1万。まあ回ってる方か。9000円で326。こちらの状況を軽くお伝えしますとね、600ゲームまでに 75% 当たんなきゃいけないんですよ。あのリセット後はね、はいはい、で今500なんで、はい、25% の方を引いちゃってるとすると、あ、残念のようで、実は、はい、天井800ゲームまで行けば AT ついてくるから美味しいと、逆に美味しいという状況なんですね。そういうの信じてるんですか？リセットされてないがあるんで、その可能性に今おしっこ漏らしてるところです。ちょっとね、やっぱハーデスの時に、初期の頃は前立腺の店が多かったんですけど、今どう？いや、もうほとんどリセットしてないんじゃないですかね。ああ、わかる。この前池袋のお店でさ、たけちゃんに習って前代カニ歩いたらさ、もう大変なことになりましたよ。なんでもうそのリセット状況がわかんない店ではもう狙わないことにしたんです。ああ、それがいいね。だって単純に考えて大変じゃないですか。まあね、何百台もリセットするなんて記念の大変だもんね。台開けて鍵さして回して電源落としてから入れ直してみたいな。そうだよね。俺が店長だったら最低限しかやんないですよ。だよね。
さあ中押し手順の停止形で成立可能訳をちょっと説明していきましょうかね。これはハズレです。ベルチェリースイカはハズレで、 ここまで滑ってきたら1枚はチェリーです。今1ショートか1枚かな、はい。でスイカが中下段、あ中段に止まったらスイカ、コースステージまで上がりました。あー来たよ。デヨン、中竹さん、はい、当たりました。あはい、終わった。でもここで頑張れば、ここで頑張れば、さあ行くぞ。青7が揃えばイエス。我々お願いしすぎですよ。お願いが多すぎるよね。おおおおお、中竹さん、はい、軽い事件が起きました。お疑似語 一発でコーン AT ぶち込みました。おありがとうございます。おうもうキョトーンですよ。意味わかんないと思いますけど、もうやめます。俺もうやめますわ。こんなファミスタ打ってろくなことになる。あれじゃない、マクロス来る。マクロス、いやカニ歩きます。あカニ歩き、はい、あなるほど。ダメだこれ、これダメだ。中に疑似ボーナスを10発引くと上位 AT に行くんですけど、10発引いたことがないんです今まで。まだ438ゲーム1万3000円やめます。全然聞いてないね、もういいや。いや視聴者の皆さんに説明。あ、そういうことね、あ、まあ、とにかくいっぱい出せば上位に行くってことね、うん。まあ、いっぱい出せたらいいですよね。そうで上位行く上位行く頃にはもう2000枚超えてるんですけどね。いっぱい出せればね、プラス40か。これ頑張れねえな。はい、2台目行きます。どうすかな。お、シェルルドライブ入りました。でこれはどういう状態かというと、中押し逆押しが出やすい状態です。さあ、お、来た。これです。これで自分で押し順決めるのね。でチェリーが出せればボーナスです。押し順によってスイカとチェリーが分かれるので、マジでこれ頑張りどころなんですよ。中押しだと中段にチェリーが止まった時点でイエス、アウツアウツ、あ合流合流合流した。つまり合流するとスイカでもチェリーでもどっちでもいいから、ギュイーンと指順ナビ出た瞬間に当たりです。合流苦手な人はどうする。合流苦手な人はちょっとマクロスフロンティア4打っちゃダメだね。首都高苦手だって言ったらやめた方がいい。右から合流できない人はやめた方がいいね、うん。おい
頼む。来たー。いただきました。ありがとうございます。どっちでもいいというのは楽でいいね、これね。はい、スイカで当たり、一発目いただきました。お、ほら、さっきの台では全く起こらなかった演出が。シェリルで7、9、これ外れればいいぞ。あ、それちゃった。わからない、ないか。シェリルで和の線、ナイス。でシェリルで赤い曲だから設定したなし。でも演出行ったからまだマシだな。なんでこうパチスロって金使うほどつまんないんですか。他のレジャーはあります、そんなこと。大体お金に比例して楽しめるじゃないですか。あ、そうだよね。ディズニーランドとかね、今1万円ぐらいするけど、でもっと出せば並ばなくて、そう、並ばなくていい。そうそうそう、確かにそうだ。外します。